ミ拾いは。ありがとうございます。ユニクロがスポーツ感覚でゴミ拾いを楽しむイベントを名古屋駅前で開きました。はい、このゴミ拾いは拾ったゴミの量と種類でポイントを競うもので、ユニクロがゴミ拾いにスポーツ感覚を取り入れる活動をする団体とタッグを組み、全国で展開しています。今日は家族連れなど52人が集まり、30分にわたってゴミを拾いました。なんか目に見にくいところに結構捨てられてるんだなっていうのは気づきましたね。結構あの人たち拾ってるから私たちも頑張ろうみたいな、ちょっとした競争心みたいなのがある。最も多く拾ったチームは 2.3 キロで、合わせておよそ28キロのゴミが集まりました。